ひよこコレクション TV。 皆様、きよこです。北陸プチ旅行第3弾、石川県金沢市内から福井県坂井市三国町にあります東尋坊の方へ行ってまいります。私にとっては約25年ぶりの思い出深い東尋坊です。あ、カモス。食べられてます。あ、そう。懐かしいです。この東尋坊を着いた時にずっと通っていくとお店がたくさんあるんですけど、当時ここを通って歩いた記憶があるので、当時のことやっぱり思い出しますよね。美味しそう、どれも美味しそう。やっぱりここでね、焼いて食べるのが美味しいのよね。観光客の方がたくさんいらして、明日からね、天気が崩れるようなんですね。気温も下がって、雨とか雪が降るとね、なかなかここまで来るのも大変ですから。美味しそう。カニ料理ですって。すごい、生きてるカニが。はい、東尋坊の方に到着いたしました。皆様の方にちょっとご紹介します。最高ですよ、今日は。皆様にね、お見せしますよ。東尋坊の、わあ、でも下を見るとすごく怖い。見えますか？ああ、なんか下まで行きたいけど怖いような。県北部の海岸線に約1キロにわたって連なる巨大な柱状節理、世界的にも珍しいようです。美しい日本海と迫力満点の断崖絶壁、とても魅了されました。ゆっくり降りてます。降りてますけど、足元ね、注意しないと。ちょっとガタガタの階段だから。怖い。ちょっとだけ。やば。いやー、すごい怖い。やば。本当に怖い怖い。いやー、すごい怖い。下を覗いただけでやっぱり体震えますよね。高さがあるから。なので寒いかなと思って来たんですが、もう今日はすごいお天気だから暑いぐらいあります。やっぱりね、もっと先端まで行こうかなと思ったんですけど、
実際近くまで行くとやっぱり高さもあるしすごく怖いですね。勇気がありませんでした。ちょっと向こうにね、あの赤い橋があるんですけど、行ってみたいなと思ってたんですが、やっぱりあのこちらから見るとすごい遠くなのでやめておきます。お店の方で美味しそうなあの香りに注がれてこちらのお店に入りました。そうだろうね、頼んでみたいなと思います。焼きイカです。焼きトウモロコシ、そしてホタテと、はい、すごい美味しそう。焼きたてほやほやの焼きイカ、こういうところの焼きイカすごく美味しいんですよね。あと焼きトウモロコシ、すごい親切にあの2つに切ってくれてます。ではまたまたいただきます。お腹いっぱいになりました。崖っぷち T シャツってこのタイトル、お名前が愉快ですよね、タイトルね。崖っぷち T シャツつって崖っぷちでも這い上がれって感じですよね。どんなことをしてもそう、転んでも転んでも這い上がる。かなり昔ですけどね、あのこちらのお店であの私の母がお椀を買った思い出のある場所に入ります。原石、こんなに大きいの200万、すごーい。ソフトクリームはね大好きだから何でも挑戦。はい、イカスミフラッグです。あの福井県発なので食べてみたいと思います。こんな感じ、本当にイカスミグレーの色。いただきます。味はバニラだけど、イカスミ味がするのかな。このコーンまで真っ黒、うん、ソフトクリーム、大ファンの私は大満足です。また入ってしまって、安倍川餅ときなこ餅、どれだけお餅食べるのって感じですけど、でもやっぱりね、旅に出るといろんなものが美味しく感じますので、たくさん食べて、大きくなって帰ろうと思います。もう全然来る。あと全然も来る。そうです。では、この人望とっても楽しかったです。たくさん食べてまた思い出が一つ増えました。東尋坊を後にして今から、皆様ご視聴くださいましてありがとうございました。次回の動画までポチッ。